4回のタイトルは、カルダノの創設者 SEC は管轄外の企業を取り締まるべきではないです。ぜひ最後までお付き合いください。火曜日の公聴会で SEC の執行局長であるグルビル・グレワル氏は、 SEC が不公平な統治を行っている件について質問されました。これに対し、 SEC が管轄外の企業を取り締まっていることを認めました。カルダノの生みの親であるチャールズ・ホスキンソン氏はこのニュースに対し、皮肉を込めて、あなたの本当の気持ちを教えてくださいの下でこれを提出すると述べました。さらにグレワル氏は、同庁の暗号規制イニシアチブに取り組むスタッフの数を増やすための資金を含む追加のリソースを議会に要求しました。ホスキンソン氏が規制当局に狙いを定めるのは今回が初めてではありません。ちょうど数週間前、彼は規制当局が用いるケースバイケースのアプローチは誰もが恐怖の中で生きることになるので、何としても避けるべきだと述べています。これは規制が法律ではなく執行によって行われた場合に何が起こりうるかを示しているに過ぎないと述べました。ブロックチェーンエンジニアは、 SEC が曖昧でなく把握しやすいガイドラインを策定すべきと考えています。さらに個人がその基準を守り満たすために従うことができる透明な手順が必要です。関連ニュースとして、暗号ビジネスに対する SEC の執行手続きは同機関の設立間もない暗号セクションがカフカになるほど積み上がっており、規制当局は SEC 執行活動を監視する投資家保護企業資本市場に関する会員金融サービス省委員会に対してこのように述べました。さらにデジタル資産を分類的に規制することを目的とした法案が今月初めに提案され法制化される見通しとなりました。商品先物取引委員会 CFTC と証券取引委員会 SEC はいずれもデジタル資産に関する権限を持っています。最後までご視聴くださり誠にありがとうございます。当チャンネルでは仮想通貨に関するニュースをお届けしております。よろしければチャンネル登録・高評価をお願いいたします。